こんにちは、永田まつりです。今回も私の動画をご覧いただきありがとうございます。韓国の国防白書が発表され、日本に対しこれまでパートナーとしていたところ隣国に表記を改革下げしたと騒ぎ、日本の反応に対し断交と騒いでいます。それではニュースを見ていきましょう。それではニュースの詳細です。我が国の国防政策を対内外に知らせる政府公式文書国防白書の中で、日本がパートナーから隣国に格下げされた。これに先立ち、日本の防衛省も昨年7月に出した2020防衛白書で韓国の記述に関し幅広い協力という表現を削除している。このようなニュースが共同通信など現地メディアを通じて報じられ、一部では断交しようという過激な主張まで出ている。国防部が発刊した2020国防白書には、安倍晋三前政権時代から悪化した韓日関係がそのまま反映されている。白書は周辺国との国防交流協力関連技術で、今年も日本を中国に次いで2番目に記述し、両国関係だけでなく北東アジア及び世界の平和と繁栄のためにも共に協力していかなければならない隣国と表現した。前白書で韓日両国は地理的文化的に近い隣人であり、世界平和と繁栄のために共に協力していかなければならないパートナーと述べたのに比べ、大きく格下げされたものだ。特に日本の政治指導者たちの独特への野望と挑発、2018年日本哨戒機の韓国艦艇に対する近接威嚇飛行と、これに対する事実を異とする一方的なマスコミ発表で韓日両国の国防関係が難航し、2019年7月日本の輸出規制措置で未来志向的発展に障害要素になっていると白書は指摘した。白書は政府が日本の輸出規制撤回のための対話を条件に、韓日軍事情報保護協定 GSOMIA 終了通知の効力を停止した状況にも言及した。そしてこれからも日本の歴史歪曲、独特に対する不当な領有権主張、懸案問題での一方的かつ恣意的な措置については断固として厳重に対処すると明らかにした。それではネットの反応です。賛成、久々に日本のやつらが正しい声を出しましたね。お願いだから部屋の隅だけでなく、国会前や総理官邸前でデモを大規模にしたり、具体的な行動をお願いします。私たちが貿易で日本相手にしたことは一度もないし、私たちの生産品が主に消費される市場でもないし、外交安保的にはむしろ韓半島の平和の最大妨害勢力が日本なので、韓国の立場では日本がない方がいいです。どうせ断交しても普通に生きられます。菅がこれからも首相を続けたいなら断交カードを提示するかもしれません。私ならそうするだろう。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントいただけるととても嬉しいです。皆様の応援で頑張れます。チャンネル登録、高評価お願いいたします。また、次回の動画も見てくださいね。